止水の根は回収できたな。さてサスケ、お前は木の葉に向かうと言っていたが、それはやめておけ。焦らずアジトに戻り休息を取ることが先決だ。これまでの戦いでお前は道術を使いすぎた。光を失いかけているのは分かっている。今木の葉に向かっても何もできんぞ。あと、これは忠告だが、あの女、いらないならちゃんととどめを刺しておけ。我らのことを知りすぎている。我らだと？俺がいつお前の仲間になった？まあいい、また。じゃあな。サスケくん！サクラか。昔とまるで感じが違う。これがサスケくん。何しに俺の前に来た？サスケくん、私もサスケくんについていく。木の葉を抜ける。お前が俺についてきて何の得がある？何を企んでる？何も企んでなんかない。サスケくんが木の葉からいなくなって、私あの時一緒に行かなかったことをずっと後悔してた。サスケくんの望み通り動く、もう後悔したくない。俺の望みを知っているか？そんなのなんだっていい。私はサスケくんの言う通りに木の葉を潰す。それが俺の望みだ。お前は本当に俺のために木の葉を裏切れるのか？サスケくんがそうしろと言うなら、それを証明してもらおう。こいつにとどめをさせ。そうしたらお前を認めてやる。どうして？この人はサスケくんの仲間なんでしょ？今のこいつは俺にとって必要ない存在だ。この人は関係ない。ここで私が今サスケくんを倒せば全てが終わる。やめろサスケ。できないのか？サスケくん、お前はここで消す。あの耳に私の声は届かない。あの目に私は映ってない。もう今のサスケくんは私の知ってるサスケくんじゃない。この世界にとって混乱を生む存在になってしまった。だったらせめて私の手でサスケくん、あなたを止めてみせる。戦闘開始。お前の力じゃ俺は止められねえよ。サスケくん、こんな戦いもう終わりにしましょう。
てる力すべてを出してサスケ君を止める。で、もうあの頃には戻れないの。どうだ、勝負あり。お願いサスケ君、もうこれ以上は。もうやめて。復讐なんてやっても誰も救われない。みんなサスケくんのことを心配してる。また一緒にサスケくんと歩くことを望んでる。お願い、もう一度みんなを思い出して。全員笑ってやがる。イタチの命と引き換えに笑ってやがる。何も知らずに一緒にヘラヘラ笑ってやがる。サスケ君、今の俺にとってお前らの笑い声は軽蔑と嘲笑に聞こえる。その笑いを悲鳴とうめきに変えてやる。カカシ先生、本気の殺意落ちたな、サスケ。次から次へと。次はあんたか、カカシ。サクラ、お前一人でサスケをやろうとしただろう。そんな重荷をお前が背負うことはないんだよ。サスケ、一言だけお前に言っておく。復讐に取りつかれるな。お前を倒したくはない。俺をいつでも倒せるみたいな言い方だな。いつまでも先生ずらすんじゃねえよ。俺はあんたを倒したくてうずうずしてるんだぜ、カカシ。さくら、その子を口が聞ける程度まで回復してやれ。今ならまだ間に合う。先生は？お前の覚悟の重さは俺が受け取るよ。まあこれは俺の役目だ。サスケ、どんなに落ちても自分の弟子だったオロチマルを可愛いと思ってたんだな。三代目火影様がどんな気持ちだったか今になってわかるとはね。それならあんたは三代目の二の舞を演じることになる。可愛い弟子だからこそお前がこれ以上闇に落ちる様は見たくない。サスケ、お前は俺が止める。命に変えてもらう。